なんで？設備点検のため休館ですだって。まもなく目的地です。道の駅小淵座の温泉が、目的地は左側にあり施ます。設改装のため休業だったんで、急遽こっちの、道の駅に来ました。ここも温泉があるんで、この温泉入って今日はここに車中泊しようと思います。どこがいいかな。あそこあれか。さあからか。すっごいコリコリしてる。何これ？ヒラメか。